皆様、新年明けましておめでとうございます。2023年もこのチャンネルをどうぞよろしく。今年はバニー年だろうが、俺の金108回で俺の煩悩は払えないから1080回叩きます。はいどうも皆さんこんにちは。いつの間にか三が日が終わっていたウブ主の高中です。さで山です。山田だ。今日も今日とてオーバーウォッチやっていきましょう。っていうかあの真っ二つに割れた少年に触れないでいいのか。大丈夫、あれが俺たちの日常だから。今回の編成は私と山田が DPS、 さで山がサポートの編成だよ。ちょっと待て、高中が DPS のオーバーウォッチ動画とか終わってるだろ。大丈夫、もともとこの動画終わってるから。どういうことだそれは。というわけで今回私が使うキャラはオーバーウォッチにで新しく追加された素性。あまりの強さにたびたび強制が入った壊れキャラだな。特徴はなんといってもレールガン。メイン攻撃で真ん中のゲージを貯めると打てる強力な攻撃だよ。敵のサポートや DPS を一瞬で瀕死にすることができるんだ。それもこれも全部当たればの話だけどな。高中には無理だ、諦めろ。そんな、もう一つのスキルとして継続ダメージを与えるエリアを作ることができるんだ。高中のダメージソースは全部このスキルでいいな。まあ高中みたいにエイムが良くない人でもウルト稼ぎはできるよって話だな。ちゃんと当ててやるもん。でもさっきからずっと俺の視点なんだけど大丈夫か。大丈夫だ。めちゃくちゃ不安なんだけどな。素性のはスキルにスライド移動があるので危ない時には味方の元へ戻ってくることもできるんだ。っていうかタンクラマットラミラーなんだな。まあタンクには頑張ってもらうしかないだろ。何せ高中とかよう荷物 DPS 連れてるんだからな。どうもお荷物ですみませんでした。まあその分俺は高中と違ってちゃんとキャリーできるからな。よしウルトが溜まったから使っちゃおう。こんな集大さらしてよく動画化しようと思ったな。仕方がないじゃん、このグリップが一番取れ高あったんだから。ということはこの後ちゃんと活躍する場面があるんだな。おやあ、よしなんとか相手のタンクを落とせたぞ。これでペイロードも前に進めそうだな。残りの敵も片付けちゃうもんね。大丈夫かな。大丈夫だろ、味方のラマットラも一緒についてるんだし。ねえ全然相手の反応やれないんだけど。なんで俺が下手くそだからなんだよ。とりあえず第1ポイントには到着できそうだな。さてキャラもリーパーにしたことだしキャリーしてやるかな。まずストリオラオラくらえ。短期で突撃してワンクック山田に対して味方と一緒に攻撃するのにもかかわらず誰一人キルできない高中の動画とかもう需要ないだろ。今度こそウルトを決めてさっきのおめえ戦場と行こうじゃないか。バキスと死なないマシリがかなり厄介だな。オーラマットラお前だけでもタッ。おいさで山なのいけるか。おっいけるぜ。よし俺見つけてくれ、俺が行く。やったれ山田。俺が地獄を味合わせてやるよ。お前本当にこのクリップをソジョーンの動画としてあげてもよかったのか。高は十分にあるからいいじゃん。ライトのプの字もねえな。山田の活躍もあってスムーズにチェックポイントまで運べたな。やばい、この動画見どころ少なすぎて3分ぐらいの動画になっちゃいそうなんだけどどうしよう。なんとかするのがお前の仕事だろ。いやそうなんだけどあまりにもカットが多くなっちゃったんだよ。いつもの尺は5分ぐらいだからな。まあその分動画更新が早くなっていいじゃねえか。この動画何本も投稿しても意味ないんだよな。まあ最後まで頑張っていきますよ。だとりあえずタンクを撃ってレイルガンのチャージを貯めて後方のヒーラーを撃って戦況を変えよう。それができたら今頃取れ高ばっちりの良いクリップだったのにな。まあそこら辺は俺が補ってやるから。今からでも遅くないからこの動画リーパーの動画に変えようぜ。この後もちゃんとソジョーンとして頑張るから見てろよ。とか言っておきながらずっと山田の視点なんだけど。全然山田がキルしてるんだらか仕方ないじゃん。っていうか試合もかなり終盤になってきたな。ペイロードは味方のサポートに任せて前に出よう。もうすぐウルトも溜まるしリスポーンしてきた敵を狙って一気にペイロードを押し込んじゃおう。できるといいなそれが。俺ももうすぐウルトが溜まるな。っていうかギリギリのスキル敵のゲンジに返されてるんだけど。あれは飛び道具だから跳ね返せるんだな。ゲンジってシグマの岩以外は基本的に何でも打ち返すからな。逆になんでシグマの岩は打ち返せねえんだろ。よしアルティメット準備 OK。 今度こそうまく成功させるぞ。俺も緊張してウルト打つわ。最後全然当たってねえじゃねえか。いいもん普通に倒したし。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画で。